どうもです。本日もご視聴いただきありがとうございます。本日はですね、キヤノン QIS-M シリーズ第2弾となりまして、とうとうレンズを買いに行こうの回でございます。どんなレンズを買うかと言いますと、単焦点のパンケーキレンズっていうのがあるらしくて、そちらを買いに行こうと思います。写真などで、単焦点を使った撮影何回かしてるんですけれども、あれはですね、フルサイズっていうんですかね、あのレンズにマウントをかませて、撮影したもので、結構ね、このせっかくコンパクトなカメラがちょっと大きくなっちゃうんで、旅行などに持っていくのには不向きかなと思いまして、小さいね、コンパクトなレンズを買おうと思います。本物はね、ヨドバシカメラ行こう思ったんですけど、今日はあいにくの雨やったんで、電車乗るのが面倒くさくてね、近くのビッグカメラに見に行きたいと思います。それでは行きましょう。レッツゴー。帰ってきました。また後日改めて撮るつもりだったんですけれども、せっかくやからね、ちょっと開けてみましょう。はい、これです。キヤノンの EFM、22mmF の 22mmF2 っていうのかな。これです。早速開けてみましょう。紙は、はい、こんな感じです。こんな感じ、こんな感じね。だいぶ薄いですね。普通の標準レンズの多分ね、半分ぐらいかな、厚みとしたら。これは結構取り回しが良さそうです。それと、これ買ってきました。ガード用のフィルターを買ってきました。これね、こんな感じです。今こんな感じで映ってます。じゃあちょっとレンズ変えてみます。よいしょ。どうですかね、こんな感じで今ね、よいしょ、標準レンズ外して、パンケーキに変えました。どうやろうかな、あんまり分からんのかな、ここら辺がちょっともやんとしたんかな。もうちょい絞ってみましょうか。これで F2.0、 ちょっと明るすぎるな。どうですか、それでもまだ明るい。ちょっと待ってね。はい、どうですかね、さっきとだいぶ変わりました。この標準レンズの時とどうなの分からないけど、今シャッター速度が100分の1で、 F2.0 のISO 400で撮ってます。今のこの、でもう一回この標準レンズに戻してみますね。はい、これが標準レンズになります。だいぶちょっと寄せますね。ああ、やっぱりだいぶ暗いね。暗いですね、だいぶ。まあこれぐらいしかちょっと比べようがないというか、あんまりやっぱりだいぶこのパンケーキレンズだいぶ明るく撮れるし、広角にも撮れるという感じなのかな。結構使えそうですね、やっぱりこれ、あの人気なだけあって、うん、ちょっとこれで簡単に写真撮ってみて、
その写真も比べてみたいと思います。ちょっとね、今日雨なんで室内の方で軽く何か撮れるものを見比べてみたいと思います。てな感じで家の中、部屋の中だけなんですけれども簡単に撮影してみました。そんなに差が出ないかなと思ったんですけれども、モニター越しに見てても結構こっちの方がやっぱり味のある写真が撮れたと思います。天気のいい日にまたどっかで試したいと思うんですけれども、近いうちにね旅行行く予定もありますんで、動画と写真とまた試してみたいと思います。本日はですね、このキヤノン EOS KISS M のレンズ買いましたっていう動画でした。このレンズに関しての情報はまた概要欄の方書いておきますので、よろしければご覧ください。本日の動画は以上となります。この動画面白かったら高評価、またチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではまた次の料理か Vlog キャンプ動画でお会いいたしましょう。ゴーさんゴーブビーゴーでした。グッ。